はいどうもこんにちは、たかしです。今日も元気にいきましょうぜ。はい、今日は引いてきました、一番くじワンピースレジェンズオーバータイム、イエーイ。はい、その結果をね、ちょっと皆さんにね共有できればと思いますんで、最後までぜひ見ていってください。それでいきましょう、お願いします。はい、ぜひぜひチャンネル登録まだの方、よかったらチャンネル登録してってください。一緒にねワンピース楽しんで盛り上がっていきましょう。はい、皆さんこの一番くじ引きましたか？まずね、この一番くじ、どういう一番くじかっていうと、2021年4月7日からね発売されていて、で1回680円、でセブンイレブンだとかイトーヨーカドーさんだとか麦わらストアとか、まあそういったところで取り扱ってますよと。でもなんといってももう目玉がロジャー VS 白ひげじゃないですか。マジでね、このフィギュアはどうしても欲しかった。もうこれ発表された時からもうやっぱファンからしたらさ、やばってなったじゃん。あのさ、バリバリの96からボカーンのね、空がガンつってバーンってね、割れるあのシーンですよ。っていうと、A 賞がルフィで、D 賞がオデン、で、E 賞がシャンクスバギー、そして F 賞がマルコと。もうほんと96巻のですね。まあ、ルフィは原作とはまた別かもしれないですけど、でもかっこいいですね。で、今回の狙いとしては、やっぱり今言った BC 賞、ロジャーフィギュアと白ひげフィギュア、この2つが出るまで終われませんっていう企画でやってきました。その意気込みでね、引いたんですよ。ちょっとこっからね、僕の話になるんで、もうくじだけが見たいぜ、くじの結果だけ見たいぜって方、ちょっと飛ばしてください。ちょっと僕にね、何があったかちょっと聞いて、みんな。ちょっとさ、なんか今回たまたまその配送のさ、なんかタイミングとかたまたまなのか、僕が住んでる地域がもうどこ電話かけても今日夜からです、今日夜からです、今日夜からです、全員夜から、全員夜からだから、いやもう焦るんですよ、やっぱ YouTuber としてはね。早めに編集したいし、投稿が完了したいってしたいんですよ、できれば。けどなんかたまたまなんか駅ね、僕の駅の周辺の駅、俺もう全般ね、なんか夜からですみたいになってて、うわマジかってなって、だからね、もう川渡った別の地域まで今回ね行きました、チャリで。だからね、今回ね、そのリアクションに関しては前回ね、ママシさんがね撮ってくれたんですよ。ただ今回ちょっと遠くだったんで、一緒にねちょっと引きに行けなかったんで、ちょっとリアクションはね、声だけになるんですけど、ちょっと臨場感伝わんなかったらごめんなさいっていうことで。はい、というわけでね、僕が引いてきた結果をご覧ください。何回で BC 賞ロジャー白ひげ引けたのか、こちらでございます。どうぞ。5678910H I H G H I、 うわぁ、 E が出た。あ、もう10回いいですか？もう10回10、はい、1回 H G I G、 うわぁ G H、 うわ待って H、 やば G H、 うわちょっとマジか、はい、もう10回お願いします。ごめんなさい、いや出ないな、はい、H、 ちょっとマジか、 H、 うわ G、 ちょっと待ってマジで、 I、 やばい、あ、 F、 うわ狙い以外、 F、 G、 やった G、 I、 ちょっと待って H、H、 いやー BC が欲しいんですよね。すいません、もう一回お願いします。頼む、はい、 H、 G、 G、 I、 へー G、 マジで、はい、あ、 B、 よかった、よかった、あともう一個 C でね、これ I、 A、 あ、ちょっとカードになるまですか、もう10回お願いします。うわ結局全部頼む、 H、 G、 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 マジか、 G、 I、 G、 H、 ちょっと待って、 H、 ダメな気がする、 G、 うわやったー、よかったよかった、最後出た、ありがとうございます。いやすいません、長くなっちゃった。はい、というわけで引いてきたのはこちらです。バーバー、いやちょっと待って、もう、ね、全然出ない、もう全然出
づらかったよマジで。ちょっとだってさ、いつもさなんか10連でさ1、2個とか出る時あるじゃないですか僕も。だからまあね、2個だったら前回みたいな、ね、そのフィギュア全部揃えましょうじゃないからまあいけるでしょと思ったら全然出ねえの。はい、フィギュアこちらです。いやいや違うのよ、企画趣旨変わっちゃうのマジで。いやだってあとおでん出たらもうフルコンプなんですよこれ、ラストワン除いてね。でしかもさ、これってさくじがね80個売るうちに確かこれがね1個ずつしかないっぽいんですよね。なんでこれが出て2個ずつあるロジャーと白ひげがこんな出ないの、何。いやというわけでね、ちょっとなんかね中途半端な感じになってごめんなさいね。なんかもうここまで来たならさもうおでん引いてほしいじゃないですか。もう俺もそう思うんだけど、いろいろとちょっとだから悔しかったですね今日は。今日はいろいろちょっと悔しい日でしたね。で、あの解消ね。でもこっちですね、もうこっちはまた量がえぐいんで、こっちはまたねあの前回のみたいな感じでね、あの個人チャンネルであげますんで、ぜひこの動画の後ね個人チャンネル見てください、お願いします。こっちも開封しますね。さあというわけで早速ですがこちら開封していきましょう。開封。はい、じゃあまず A 賞からいきたいと思います。箱目です。はい、箱横、あ、待って、かっこいい。はい、箱後ろ、注意書き。はい、箱横。はい、箱上はこんな感じで、下は何もなし。はい、開けましょう。いや、ちょっとさ、もうなんかさ、直近の一番くじさ、結構キンキンで出るじゃないですか、いっぱい。やばいんだけど、こんなにいきなり引きまくってたら。はい、こんな感じです。いや、ちょっと待って、これだって、全然箱の写真よりいいんだけど。はい、前。はい、横。いや、風格やばい。はい、後ろ。はい、横。ちょっと顔見よ。似てる。あ、ちょっと待って、これ箱よりいいんだけど。結構似てますね。いや、いいな。ちゃんとルフィ感あるね。で、手のこう出した感じね。いいじゃないですか。で、ちょっと麦わら帽子がなんか思ったよりなんかそのね、炭の感じというかさ。あ、ちょっと黒いかなと思うな。まあ、ただね、このルフィいいっすね。まあ、彩色に関しては色味はそんなちょっと細かくないかもしれないですね。で、あ、ここはね、ちょっと黒かったりね。彩色はちょっとね、分かれてたりするかな。で、手のね、造形とかも結構ちゃんとルフィ感ある手だったりしますね。でね、個人的にやっぱ色はね、これね、今回ね、ロジャーマントバージョンらしいんですよ。だからこれはあの、ルフィがね、あの、打ち入りの時に着てるようなマントじゃないっぽいんですよね。なんかだからなのか、なんか風格がやばいっすね。なんか本編とはまた違ったルフィというかね。で、この下半身のどっしり感がやばいな。なんかこれもポージングとかも含めて結構すごい好きなルフィですね僕。まあね、多分今回フィギュアが多いんでめちゃくちゃ細かい造形だったりとか、なんかすげーね細部が細かいっていう感じではないんだけれども、その中でもねしっかりこのルフィの風格というか、ルフィがね海賊王のマントをつけるとはこういうことだぞっていうのがね、なんか表現されてる感じが個人的にしますね。いや、この腕の上にこうヒュンってなってる感じいいっすね。はい、全体通してね、まあちょっと見ていきましょう。こんな感じですね。いや、めっちゃかっこよくないですか。このポージングのルフィやっぱかっこいいね。どっしりもしてるんだけど、ルフィの少年らしさというか、なんかね表情から感じ取れるし、このやっぱりマントがね、なんとも言えない、なんか今の普通のルフィにはない感じがする。なんか豪華な感じがやっぱしますよね。なんかね、またちょっと違ったいい感じになってますねルフィがね。ルフィ好きな人、このルフィらしさめっちゃないですかこれ。はい、そんなわけで A 賞ルフィフィギュアでした。最高、かっこいい。はい、そしたら B 賞いきます。もう本当にこのこれが欲しかった。本当にこのね B 賞、そして次の開ける C 賞、 BC 賞マジで欲しかったんでね、開けていきますか。いや、ロジャーフィギュアっすよ皆さん。でしかも96巻のあの伝説の衝突のシーンだからね、行きましょうか。箱前、もう箱からして風格やばいんだけど。はい、最高です。もういい。後ろ注意書き。はい、箱横、ちょっと早く開けたい。はい、で箱上はまあこんな感じですね。 B 賞書いた停止となりますし、開けていきましょう。いや、やばいやばいマジで。はい、こんな感じです。ちょっと待って、もう最高、もうね最高、本当に最高、マジでかっけーロジャー。はい、前。はい、横。ちょっともうやばいな、こっちが見れないですもんね、原作逆側だからね。やばい。はい、後ろ前。もうなんかここがもうボッカンになってる感じがする。もうはい、横。まあ原作はこっちな感じだったよね、こうやってね。やべえ、ちょっと待って、マジでやばい、マジでやばい。超テンション上がってる。ちょっとちゃんと喋ります。いや、めちゃくちゃかっけーし細かい。これ歯もこれ一本一本分かれてないこれね。うわ、むちゃくちゃかっこいい。しかもさ、なんか俺ちょっと思ったんだけど、エースミないっすか。なんかやっぱりもうこの感じとか、あー、もうエースミがある。待って、もうやばいわこれは。個人的にマジで、いや、よかった、マジでよかったこれ。うわ、これ細かいっすね。でも細かいことめっちゃエースっぽいっすね。原作でもね、なんかちょっとさ、うわ、ロジャー若い頃エース味あるやんってね思ってたけど、そんな感じまでちょっとね、なんか再現されてますねこの角度によってね。エースよりもやっぱね、あ、もちろんヒゲはあるけど、なんかちょっと鼻が高い感じというかね、これ頭の血管とかもね、だってこんなよ細かさ。
あのね、個人的にはね、多分ここがすごい予算かかってんじゃないかなって勝手に思ってるけど、どうですか？このマントのなびき、ロジャーのこんな動きがあって、しかもかつあの原作の96巻のロジャー VS 白ひげのところがこんなクオリティで再現されてるのたまんないですね。いや、マントの色味もいいなぁ。なんかね、こうグラデーションあるっぽいの映ってますかね、わかりますかね。やっぱこのね、重厚感あるよね。この金の感じもここでありつつ、で、ここ濃かったりね、ここは薄かったりだとか。で、からのこの胸筋、谷間があるぐらいの胸筋。で、この刀ね、まだ名前は分かってないけどね、これなんていう刀なんだろうな、ほんと知りたいっすよね。なんかね、ちょっとワンチャンね、シャンクスのね、グリフォンっぽい感じもしちゃうしね、なんか気になっちゃうよね、やっぱね。でもね、やっぱ個人的になんといってもこの後ろからのボワーっすね、さっきも言ったけど。やばくないっすか？なんか前でもう明らかに白毛とぶつかったこのボカーンって風がボワー来てマントブファーなってるみたいな。擬音ばっかになっちゃう、これは。で、このどっしりね、この下しっかり構えてる、この下半身で支えてる感ちゃんとあるね。じゃなきゃね、白毛の攻撃を受け止められないっしょっていうぐらい、この下半身もしっかりとね、どっしり。ね、この重心がこう落としてるんだけど、そのバランスが崩れてないというか。たまんないっすね。ここ見てよ、これもうほら。わかります？ちょっとマフラーみたいに、先っぽがね、毛が分かれてるんですよね。ささささささって。いや、マジたまんないな、これ。おっ、よく見たらねじれてるよ。ドッファーンってなってる方は。でね、あとね、個人的に面白いなと思ったのが、これ台座ね。台座が三角なのよ。ちょっと待って、これ白ひげとぶつかれるってことなのかな。ちょっと早く白ひげを開けたい。今回ね、なんかルフィの時も思ったけど、台座がちょっとちっちゃめですね。だからね、飾る時にすごい飾りやすいと思う。いや、もう最高。総じて最高。やっぱね、一番欲しかったんで、これが。なんかテンションもね、ちょっとバカ上がっちゃってごめんなさいね。いや、個人的にね、もうこのエース味がやばい。もうエースっぽさがね、ちょっと、うわ、エースの親父じゃん、ちゃんとっていう。というか面影がねちょっと感じられるのもまたやばいなと思った。いや、だからさ、もうこの船長の背中を見てんだろうね、ロジャー海賊団は。ロジャーのこの後ろにいてさ、もう俺は逃げねえってね、エースも同じこと言ってたって言ってたけど、なんかこういうことなんだろうな、海賊王の背中というか、もうこの風格とかが。いや、これに守られてたんだな、これはついていくわなって感じがするよね。はい、というわけで美少ロジャーフィギュアでした。もうマジ最高。はい、続いて師匠白ひげエドワード・ニューゲートフィギュア。でかい箱前。はい、箱横、箱がでかすぎてちょっと全部映ってないですけど、めちゃくちゃかっこいいっすね。はい、後ろは注意書きからの箱横で、箱上はね、白ひげだけね、あの上にね取ってかれましたね、でかいから。で、箱下はね、何もなしです。開けていきましょう。はい、こんな感じです。ちょっと待って、映ってる。もう最高だわ。これ今回多分絶対 BC 賞がね、多分あの予算かかってますね。多分。いや、そのくらいにやっぱね、A 賞のルフェもめっちゃ良かったんだけど、この BC のね、クオリティというか、もう大きさも含め、もう最高だわ。白ひげもマジですごい、これ。はい、前。はい、横見て。やばくないっすか？このデカさ。マジででかいよ、ほら。はい、後ろ、待って、後ろも映りきってない。マントやば。はい、横。マジか。はい、見ていきましょうか。ちょっとね、あのね、度肝抜かれてます。もう怖いよ、もう。世界最強の男ですよ。白ひげやば。髪がね、全部ね、このロジャーとの衝突によってボーンなってんすよね、これね、後ろにバーン。なんかもうスーパーサイジンみたいになってますけど。いや、やば、怖っ。で、このマントのここの縫い目わかります？これ縫い目たまらないんすけど。リアルすぎない？これマジで革のこの金ピカの感じがこう縫われてる感じがね、めっちゃあるんですよね。でもこのカラーね、もうこのロジャーがピンクで白ひげがこの緑の感じ。いや、このシャツの濃淡もやばくないですか？ここ濃いし、これね、明るいし。うわ、で、ここも隙間もしっかりちゃんと開いてるんですよね。造形も半端ないっすね。で、なんといってももうこの、マント。これ裏側見ますか？これね、模様わかる？これ。これ原作もこんな感じですけど、これしっかり造形でボコボコしてるんですよ。細かさやばいんだけど。でかすぎ、ちょっと待って、見えてる？ちゃんと。でも、もう最高。待って、これマントのクオリティエグいわ。めちゃくちゃかっこいい。やっぱこの白ひげのマークこうね、あんのね。でも、なんと言って、でもですよ、皆さん、村雲切りでしょ。マジででかい。ちょっとスマホ横に並べると、ほんともう、ほんとスマホ横分並べるけど、もう、スマホぐらいでかいんですよ、この刀身が。やばくない？これ11 Pro なんで結構でかいんですよ、これも。うわ、こう、うわ、いぼう、マジ。ちょっと待って、これ白ひげやばいな。これ全部掘ってます。結構ね、ここ、もう凹凸見えますかね？結構ボコボコで、これ凹凸があって、マジでかっこいい。ここね、あるもんね、このね、マークね、竜みたいなマークあるんだよね、ここね。で、これ刀身にね、ちょっとだけこう何、切れ目というか、わかりますかね？あ、見えるかな？ちょっとこう、くぼみというかね、これがあるんですよね。今回やばいわ。やばい。語彙力本当にちょっとね、失っちゃうレベルで、かっこいいですね。ちょっと迫力たまんないな。いや、これは本当大当たりだと思う、マジで。なんかやばい。ちょっとなんかもう泣きそうになってきた。なんかこの背中、さっきからのこの背中シリーズやばくない？いや、これ守られたら、ついていくよな。これ本当かっこいい。ただこの目の前にしたらもう逃げたくなるよね。もうこんなん。これはもう怪物と呼ばれるわ、こんなん。はい、というわけで C 賞エドワード・ニューゲートフィギュアでした。白毛フィギュアはもう最高。ちょっと BC 賞並べます。はい、もうこういうことでしょ。やばい。ちょっと待って、本当にやばいと思う。BC 賞今回マジですごいわ。いや、本当にクオリティ高いっすね。で、ま
まあね、これ原作だとね、ここやっぱね、武装の覇気でこう黒いんですよね、原作だとね。そこがね、ちょっと刀身が黒くはないんですよね、今回ね。ただでもそこを差し引いてもめちゃくちゃいいと思う。でかいのよ、白ひげが。本当にね、サイズがこれ一番くじのサイズ感じゃないでしょぐらいのサイズ感なのね。いや、これは良かったわ、引けて。いや、マジで本当良かったわ。諦めなくて良かった途中で。背中がかっこよすぎる。いや、この海賊王と、世界最強の男のこの背中。海賊王と親父の背中。たまんないね、このマントがブワーなってる感じ。いや、ほんと村雲霧がマジで収まんない。でかすぎんだよ。ちょっとこっちの角度もやばくないですかね。原作とは真逆のね、原作は向こうからこう見えてるけど、今回こっちからこう見えるっていう。いや、ほんとにちょっとテンション上がりまくってますね。めちゃくちゃかっけえ、これ。やばいね。ちょっと96巻見ながら見ましょう。バリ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 、ガン触れてねーボーンのシーン、やば、最高です。 BC 賞、さあ続いて E 賞いきましょう。いや、これもねちょっとたまんないっすよね、やっぱね。E 賞、シャンクさんとバギー海賊見習いフィギュアです。いや、これ96巻の表紙じゃんよっていうやつだよね。はい、箱前、はい、箱横、はい、後ろ十字号で、こっちの横ですね。で、次が上がこんな感じで、下がこんな感じ。はい、開けましょう。はい、こんな感じです。なんかさっきの白ひげの価格でそのまま撮ったらめちゃくちゃちっちゃい。でもなんかちっちゃいがゆえにめっちゃ可愛い感じがするね。いや、待って、めちゃくちゃいいじゃんよ。はい、前。はい、横。はい、後ろ。はい、横。いや、待って、ちょっともう、これもいいじゃん。どうすんの？ちょっと待って、もうほんと今回やばいんだけど。もう、こうなってくると本当におでんまで欲しくなってきたらどうしよう。いや、もう、若シャン若バギーのこの仲良さ、たまんないな。ちょっと、しかも超クオリティ高くないですか？めっちゃ顔似てるよね。もう96巻の編集のここね、ここ、ここですよね。完璧すぎる、マジで。あ、で、結構もう、ゲラ星とかも結構細かいっすね。いや、この仲良さそうだな。なんやかんや、やっぱこの二人って仲いいっすからね。なんかそれがめっちゃ、あ、なんかこの麦わら帽子がここでよれってなってるのもまたいいっすね。んで、足。仲良しかよ、おい。はい、そんな感じですよ。いやー、最高だわ。しかも細かい。ちっちゃいけどめっちゃ細かい。わ、ブーツのシワ最高。いやー、ちょっとね、まだね、なんか謎ありそうなやっぱ二人だもんね。それがこの二人、この仲睦まじい感じでね、こう再現されてるのたまんないですね。個人的にあの、麦わら帽子のあのね、よれってなってるところはね、めっちゃ好きっすね。はい、以上、シャンクさんとオーバーギーフィギュア、そんな感じでした。はい、最後は F 賞、マルコ海賊見習いフィギュア。いや、これもいいな。若マルコのフィギュアなんてないっすもんね、他にね。はい、箱前。はい、箱横。思ったより薄いんですよね、これね。はい、で、後ろは注意事項。で、箱横。やっぱ薄いっすね。結構薄い感じするね、これね。で、箱上こんな感じで、下は何もなし。開けましょう。はい、こんな感じです。もうめっちゃいいや。めっちゃ笑顔じゃん、マルコさん。はい、前。はい、横。はい、後ろ。はい、横。いや、ちょっと待って、もういいんですけど、本当に。いや、もういい笑顔、そしていい筋肉。まだこの時はね、もう26年前ですからね。マルコまだ10代か ?45-26 やからね。でね、これね、個人的に思ったら、これクリアパーツですよね、これね。若干透けてるんで、うん、クリアパーツだよね。いや、クリアパーツ何回、最高じゃないですか。最初ね、これあのクリアじゃないかなって思ったんですよね。あ、で、あ、うわ、ちゃんと羽の造形がある。羽がしっかり彫られてますね、これね。うわ、このシワとかもいいっすね。いや、めちゃくちゃかっこいいよ。かっこいいし、かわいいね。いや、フェニックスってやっぱもう絶対かっこいいじゃないですか。なのにそのかっこよさプラスこの若々しいあどけなさというか、このマルコの笑顔ね。で、あ、細かいですね、この羽のね、このフェニックスの炎の感じとかもね、結構枝分かれしてて、わーってこれやっぱ燃えてる感じをね、表現されてますね。わー、こことかすごいね、しっかり細かくここだけボワってなってるね。あ、で、ズボンはね、膝がちょっと青くなってるね。で、やっぱね、今回やっぱね、台座がコンパクトですね。このマルコも含めてね、ちょっとコンパクトにね、作られてて飾りやすいなって思う。で、今回のこのマルコもね、この96巻のこの感じですよ。白毛の後ろにね、いるこの感じ、もうめっちゃ再現されてるんだけど。やっぱちょっと原作好きとして今回やっぱたまんなかったですね。めちゃくちゃいいっすね、このマルコも。マジでかっこいいと思う。かっこいいし可愛いね。うわ、なんか幻獣種だな。もうなんか壮大な感じもするしね。めちゃくちゃかっこいいっすね、このマルコも。はい、というわけで F 賞マルコフィギュアでした。んはい、今回当たったフィギュアたちでございます。いや、ちょっと今回も最高でしたね。前回のワノ国もさ、めちゃくちゃ良かったじゃないですか。多分ね、あの動画見てくださった方も多分いると思うんですけど、マジでね、ロジャーと白ひげはもうマジですごいと思う。前回もね、やっぱおでんとか超興奮しましたけど、やっぱ今回はね、やっぱロジャー白ひげじゃないかな。このね、他の3つも良かったんだけど、やっぱこの2つはね、もう明らかにね、クオリティが高いっすね。いや、粘って良かったわ。結構引いたけど良かったわ。はい、そしたらですね、まあ今回ね、まあフィギュア被らなかったんで、被ったらね、もちろん皆さんプレゼントしようと思ってたんですけど、まあ、今回被らなかったんでプレゼントはあります。え、ちょっと悩んだんですけどね、やっぱ個人的にはやっぱここ狙いだったんでね、ちょっと
悩むけど、マルコプレゼント差し上げます。まあ理由としてね、やっぱ最後までちょっと見てくれた方もいると思うんでね、まあせっかくなんで、やっぱりあとね、僕も多分全部が全部多分飾れないんで、もしかするとね、ちょっと押し入れとかに行っちゃうかもしれないんでね、まあそうするとちょっとかわいそうだなとかも思うんで、まあ開封はしちゃってますけどね、まあそれでもいいよって方ね、ぜひねもらってください。はい、そんな感じでございました。そしたらね、あのね、プレゼントのね応募方法はね、あのツイッターの方でやりますので、ぜひねこの動画の概要欄からツイッターのリンクね飛んでください。よろしくお願いします。あとね、あの解消のね開封ね、いっぱいあるやつはまた個人チャンネルであげるので、そっちもねこの後ねぜひ見てください。お願いします。はい、そんな感じでした。ぜひねこの動画面白かったぜって方ね、グッドボタン押してってください。あとね、あの当たったよとかね、引いたよって方ね、ぜひコメント何が当たったかね残してってください。よろしくお願いします。動画最後に本当に見てくれてありがとうございました。はい、そしてね、あと僕は他にもチャンネルやってますんで、他のチャンネルもぜひね見てね、ツイッターの方もよろしくね。はい、そんな感じでした。明日も楽しもう。またね。いやマジで最高だった。だからお願いお願いします、チャンネル登録お願いお願いします。そしたら